はい、こんにちは。こんにちは。はい、今日はコーデ対決します。チーム分けから始めます。グーパーで分かれてください。グーとパーで分かれましょ。分かれましょ。わかれてない。何それよ。チームごとに並んでください。あゆかさん、えりなさんチームと、はい、パオリンさん、りささんのチームですね、はい、じゃあ今から制限時間10分間コーディネートスタート。それではコーデを選んでる2組にちょっと話聞いてみようと思います。ちょっとこちらの2人から。あ、すいません。どうですか、すごいギャーギャー言ってますけど。いや、やっぱりね、ムートも8000になってたんですよね。今決まったんですけど、次下なんですよ。どうしようかなみたいな。まあ、エモだと家が入るかもしれないので、カーテンもちょっとフレアのデニムを合わせたいなっていう喧嘩してました。はい。あ、じゃあムートンは決定で、ボトムどうしようかなっていう感じですか。そうなんで、でもそうね、色を合わせたいですもんね。黄色かグリーンにしたいんですね。やっぱり2人はデニム推しなんですか。推しですね。デニムが一番強いと思う。身長高い方ってデニム履いた方がやっぱスタイルよく見えるんで、そこのとこはお気に入りポイントですね。そうですね。デニムちょっと今候補ですね。はい、候補です。ありがとうございます。じゃあ頑張ってください。じゃあ続きまして、こちらの2人にも聞いてみようと思います。すいません、はい、めちゃめちゃ悩んでますね。絶賛悩み中です。全然決まってないですか。決まってないです。まあ、コーデ対決なので、ガラケーでいくと、新しいデニムでいくか、そうなんですよね。何にも決まってない。2人の好みの共通点とかってあるんですか。ロングブーツ。あー、じゃあロングブーツを使ったコーディネートで、はい、今作戦中ということで考えてます。はい、はい、ありがとうございます。じゃあ頑張ってください。優柔不断チームでした。残り時間3分です。やばい、急げ。どうですか、優柔不断チーム決まりました。大丈夫そうですか。はい、なんとか。はい、じゃあ残り3分なんで頑張ってください。はい、じゃあこっちのガヤチームどうですか。順調です。もう決まりました。あ、もういい感じで、はい、まとまってきました。はい、楽しみにして、ね、はい、じゃあ期待してます。10 9 8 7 6 5 4 3 2 1、終了です。はい、ではコーディネートを完成したそうなので、はい、披露していきたいと思います。では先行は、リサさん、パオリンさんチームからお願いします。はい、では呼んでみます。パオリンさん、じゃーん、こちらです。はい、じゃあコーディネートのポイントと選んだ理由を教えてください。はい、こちらはとにかく私たちの好きなアイテムが詰まったコーディネートになっております。2人が合わせたかったロングブーツをポイントにしたかったので、一番可愛く見えるようにバランスにこだわりました。はい、中もちょっとアウター脱いで見せてもらってもいいですか。中はレイヤードスタイルです。重ねた時のスカートの丈感とか、一番のブーツとバランスよく見えるようになっております。はい、ありがとうございます。はいはい、じゃあ次のチームの紹介していきます。はい、それでは高校チーム、エリナさん、あゆかさんチームです。じゃあ呼んでみましょうか。はい、あゆかさん、はい、おー、それではじゃあコーディネートのポイントと選んだ理由を教えてもらってもいいですか。ポイントはですね、まあ、私たち身長が高くてデニムがね、はい、普段から多かったりするんですけど、まあ、デニム派
の方に届きましたね。こちらのコーディネートはちょっとアウター脱いでいただいて中も見せていただけると。もう大好きなハイウエストスキニーです。はい。で結構ムートンも黒なので、なんか色をとにかく中インナー着たくて、まあ、イエローフレンドカラーなのでイエローにもう黒スキニーで合わせようっていうので、はい、最終一致しましたね。はい。ちょっとでもグリーンもあるんですけど、でもちょっとハイトーンに合うかは、まあ、イエローかなって思って、はい、はい、ありがとうございます。では、2組登場してもらいましょう。はい、かわいい。どうですかお互いのコーディネート見て。めっちゃ似合ってますね。かわいい。ゆかさんっぽい。うん、あ、本当です。はい、じゃあお疲れ様でした。で、このコーディネート対決の勝敗をどうやって決めるのかっていうところを発表します。このコーディネート対決は、この後エモダのオフィシャルインスタグラムのストーリーズで投票します。なので、フォロワーの皆さんにこのコーディネートどっちが可愛かったのかを決めていただきます。お願いします。お願いします。頼みます。